こんにちは、みどちゃれ TV の愛です。今回は秩父旅のラストということで、みやびさんに宿泊しました。ラストなんて言うとちょっと大げさに聞こえるかもしれませんが、ただただ秩父で遊び疲れて帰りたくなくなっちゃって、急遽延泊することに決めたっていうだけなんですけどね。ですが、急遽見つけたこちらのみやびさん、とっても居心地が良くってリーズナブルだったので、皆様に情報をシェアしていきます。ではスタート。はい、玄関です。なんかね、お家みたいなんです。じゃあちょっと見ていくよ。多分マンションを、一人暮らし用のマンションをリノベしてホテルにした感じです。では改めましてお部屋に入っていきましょう。お部屋全体の感じはこういう感じです。電気はね、スイッチがここにありました。あとお部屋の中に手元のリモコンもあります。コンパクトな机と椅子。お仕事は普通にできそうです。くつろぎスペースにソファーと小さいテーブルがあります。本当にね、普通のワンルームのお部屋、自宅みたいな感じ。テレビも普通にあります。そしてハンガー洋服かけたりするところですね。プラズマクラスターもあります。ちょっと外の景色見てみよう。空気は美味しい。コンビニ一番近いのはそこかな。歩いてすぐのところにファミリーマートさんがあります。山も美しい。ベランダ側から見たお部屋です。そして各部屋に電子レンジがあるのは嬉しいかも。一応ね、ここキッチンなんですけど、まあ使えないですね、普通にっていうか使えません。で、冷蔵庫はキッチンの下にあります。で、こちらがバスルームで、なんとね、トイレと一緒かなと思ったらちゃんとセパレートになってます。はい、すごいコンパクトなお風呂。本当に家っていう感じです。はい、オーランジュロゼありがとうございます。タオルも完備。お手洗い見ていきましょう。ピンクで可愛いです。ちゃんとリノベーションしてくれてるんですね。結構古い建物かな。段差が結構多いですね。今こういう段差ね、減らしてる建物が多い。まずここね、最初に、はい、段差があるので。紫色でちょっとシックですね。なんかちょっと、ガウンがエロい。はい、ドライヤーもいい感じです。はい、以上ルームツアーでした。私はその後、ちょっとね、ブレイクしようかなと思って1階に向かっています。1階にはフリーでいただけるコーヒーがあったので、それを取りに伺おうと思っています。氷も無料でしたよ。で、こちらがコーヒーです。でね、面白いのが、1階のロビー前に冷凍コーナーがあって、冷凍食品が売っていたり、あとアイスも販売していました。コーヒーもらってきました。そして、シューアイスが70円で売ってました。いただきます。お腹空いちゃった。なんか、ちゃんとたっぷりしたものは食べてなくて、焼きそばパンは食べたけど、いただきます。なんか冷凍食品コーナーがすごい楽しかったです。なんか楽しいホテルです。コーヒーはちょっと薄めでしたが美味しかったです。さっぱりしてて美味しい。できたー。動画予約投稿できました。今日の夜出せます。今日の夜ってあれよ、他のアップしてる頃にはもう出ちゃってます。この動画がアップしてる頃には出てる動画です。よしね、ちょっと遅くなっちゃうし、ここら辺暗くなっちゃうと怖いから買い出しかなんか行ってこようかなね、行こうと思います。ホテルから駅までは約10分ちょっと、15分かからないぐらいかな。はい。コンビニでね、ご飯食べるのもちょっと寂しいかなと思ったので、
駅にはフードコートがあるからご当地のねグルメを買ってお部屋で食べようかなと思いました。夜の秩父駅はとっても綺麗です。檻の花道に吸い寄せられるように私はこちらの道を通っていました。秩父の伝統産業秩父名産という織物文化をモチーフにしたアート作品だそうです。それではお買い物をしていきましょう。はい、フードコートに到着です。駅中で何か食べて帰ってもいいかなとも思ったんですけど、今日日中ずっとね食べ歩きとかしていたので、ちょっとゆっくりお部屋で飲みたいななんて、そんな思いがあって買い出しをしようと思います。じゃあまずお豆腐をね買っていこうかな。そしてこのカレー、これも気になりました。あとはフードコートでわらじかつなんかを購入して、はい、無事ゲット。お部屋に戻ります。それでホテルまでの道のりはほとんどね大通りをずっと歩いていて、あとはまあちょっと右折してみたいな感じなんですけど、 Google のねマップで案内されたのが裏道というか細道だったので、ちょっとこの時はねちょっと戸惑いました。全然暗がりでもなく怖くないので。そう、でもねこの時はちょっと怖かったです。 Google さんがね近道を多分案内したと思うんですけど、大通りの方が良かったかな。はい、ホテルの看板が見えてきました。ほっとします。するね、光が見えると。ちなみにドリンクの自動販売機はホテル内にあります。ちょっとしたライブラリーコーナーも1階にありましたよ。なお朝食は私はつけているんですけれども、前日の9時まで予約すれば食べることができます。990円でした。はい、購入したものです。はい、買ってきたものです。台北カレーっていうのが気になりました。秩父だから。串おでん、味噌田楽、秩父の豆腐、そしてわらじかつのおつまみ。はい、セブンの野菜スティック。味噌田楽を温めていきたいと思います。ね、せっかくだから。よいしょ、レンジもあるし。はい、味噌田楽を温めてきました。なんかすごい家感満載。私のお家にようこそみたいな感じになってますけど。ちょっと乾杯しましょうか。わあ、ではお疲れ様です。乾杯。わあ、じゃあちょっと秩父の味噌田楽いただきます。これこれ。柔らかい。これ美味しい。もう買って帰ろう。今回の野菜スティックは前回はコチュジャンとか韓国風だったけど、今回は普通になんだろう、チーズ入りだって珍しい。チーズ好きなので野菜スティックに入ってて嬉しかったです。ちょっと温かいうちに食べてみたいと思います。揚げたてのわらじかつ。秩父のソウルフードわらじかつ、結構ね油が乗ってるので人によっては好き嫌い分かれるかもしれないんですけど、これはね駅前のフードコートの中で購入して油が結構あるなっていう印象でした。なんですけどね、お店によってね味が結構違うらしくって、もっとね美味しいっていうか、まあこれも美味しいんですけど、はい、さらに美味しいお店もあるって由美子さん言ってました。はい。でね、甘辛いからでサクサクしてるからね、なんか駄菓子みたい。そうそう、キャンディーみたいな、そんな感じのイメージ。でもお酒にはすごい合いました。でも美味しい。こんにゃくゼリー。今日ね、なんか参道っていうのかな、神社までの道食べ歩きをみんなしてて、なんか若い女の子がねキャピキャピねたい焼きとかをね買ってて可愛いなと思いました。可愛いなって思ったらもうおばちゃんよね。なんかメルルの話してた。メルルが来たことあるんだって。メルル可愛いよねっていうね話が可愛かった。
コイに餌をあげてる時に女の子たちがまたすごい若い子だったかな、高校生まで大学生高校生チックかな、グループで遊びに来てて、コイに餌をあげてて、こいつら全然お腹空いてないじゃんみたいな感じで話してるんですよ。で、手が臭みたいな、手くせえみたいな、なんか口が悪いですけど、そんな時期もあったよなと思って、自分もね、可愛いなって思いましたでもさ、私にもあんな時期があったんだよな。はい、ということでハイボールタイム。透明のカップがないのでマグでいただきます。ホテルの1階にね、無料の氷があるのを忘れて買ってきちゃいました。では、では乾杯。パチパチ。秩父豆腐を食べてみたいと思います。どんな味かな。お豆腐の匂いがする。で、ついてたこのお塩がついてます。お塩？お塩って書いてある。なんかプリンみたいだね。プリンみたい。塩で食べるんだ。いいね。よいしょ。どうかな。いくよ。食べてみるよ。美味しい。お塩ね、ちょっと結構かけすぎちゃうとしょっぱいかも。これはセブンのチーズですけど、田楽の味噌つけてみました。なんか、ポテトにケチャップみたいな映像になってる。ちょっと延泊してよかったかも。こういう楽しみもできたんで。2本目。乾杯。なんかね、こんにゃくをね、食べたらお腹結構いっぱいになってきた。あれいいかも。美味しいし、お腹いっぱいになる。なんかポカリセット飲んでるみたい。もうちょっと私ね、食べ過ぎで今ちょっと顔が丸いんだよな。どすこい。はい、ということで今夜はお湯を使ってお休みしたいと思います。これね、バブのお風呂入れました。はい、ということでベッドの中です。やるの忘れちゃったけど、ベッドのふかふか度めちゃくちゃちょうどいい、程よい。一番これぐっすり眠れる硬さかも。ということで、これいいね。手元のやつ。これも家感。うちもこれ寝ながら消せるやつなんだけど、家感あっていいですね。おやすみなさい。違う、これ。待って。間違えた。エアコンのリモコンだ。こっちでした。これわざとじゃないよ、マジで。じゃあこれでおやすみなさい。おはようございます。暖房もポチッとな。お天気はどうかな？開けてみよう。なんかすごい虹が見えてる。ここがね。朝も大好きなお風呂タイムです。本日の入浴剤がこちら。なんかブルーとかパープルの入浴剤がすごいお気に入りです。身支度も終えたので朝食に向かいます。朝食会場は1階フロントのすぐお隣のお部屋になります。朝食の時間が割と早く終了で、6時半から9時まででした。結構ね、10時までというところ多いんですが、クローズが9時って若干早いですよね。きっとね、ビジネスマンが多く泊まられるから、その方が、効率がいいのかもしれません。そして、いろんなね、ところで朝食をいただいてますけど、かなりね、個性的でした。いい意味で。なんというか、田舎飯っていうか、家庭的なお味、健康的なっていうか、他のホテルにはない朝食が食べれて、これは本当に泊まってよかったです。ではいただきます。なかなか
手羽元の大根煮とか厚揚げのなんとかみたいな、結構ねそういうのが、ちょこちょこあるところはあるけど揃ってるっていうのはなかなかねあんまり見たことなかったので、本当にお母さんの味でした。毎日食べたい。これねすっごい美味しかったんで、実はおかわりしました。すべて完食しごちそうさまでした。はい、では今回のまとめをね簡潔にしていきたいと思います。今回はいつものビジネスホテルとちょっと変わってるホテルだったので、率直な私の感想をまとめちゃいます。まずですね、宿泊して本当に良かったです。昨日こちらに入った時はなんかこうビジネスホテル感が好きな私としてはね、なんかちょっと寂しいな、物寂しいなみたいなところが一瞬あったんですけど、夜をね過ごし朝を迎えた時にすごいやっぱり快適だったなって思いました。ここに泊まって本当に良かったです。なんかね、やっぱり電子レンジがあったのが良かったのと、お部屋がすごい清潔で理念とかもおしゃれだし、あとはやっぱ広い、すごいやっぱビジネスホテルって多分この3分の2ぐらいになっちゃうと思うんですけど、シングルだとすごい広くて良かったです。また泊まりたいなと思いました。お家感がまた逆に良かったなと思いました。お風呂もトイレも分かれているところも良かったですし、そして朝ね東向きなんですよ。特に朝迎えた時に爽やかさをすごい感じました。でね、何よりも朝食がすごい美味しかったんですよね。朝食なんか良い意味での田舎飯っていうか、芋の煮っころがしとか手羽元の大根煮とか、なんか普通のビジネスホテルにはない家庭料理みたいなのが味わえて、あったかい気持ちになりました。まさにアットホームですね。どんな人に向いてるかっていうと、やっぱりなんかこうビジネス的に利用するにはまずすごい向いてると思います。リラックスできるし、レンジもあるし、あと連泊する人とかね。そうビジネスホテル感を求めすぎてない方には一度泊まってみられるのはいいのかなって思います。朝食美味しいよ。ということで今回は最後までご視聴いただきましてありがとうございます。今回の秩父旅は3本立てでお送りしました。今日はラストの後編でございます。一旦ね秩父の旅はここで締めくくりますが、また日を改めて伺いたいなと思います。このチャンネルでは旅やグルメを中心に新しい動画をどんどん発信していきます。あなたのグッドボタンとチャンネル登録の応援が次の動画制作の励みとなりますので、ぜひよろしくお願いします。まだ前編見てない方はそちらも合わせてご覧ください。それではまた次の動画でお会いしましょう。みどちゃら TV の愛でした。